はいどうも、皆さんこんにちは、ヒロと申します。今回の動画はたった今大型メンテがけて EF ボールバージョン4が開幕したということで、更新されたものを一緒に確認していこうかなと思います。ドン、まあ、ログインボーナスは変わらずで、スタートアップキャンペーンでランダムブースタートークン合計7枚もらえますね。そしてハイライトのレバンドフスキザネもらえて、でアイテム全フェーズの報酬ですね。で、まあ、スマートアシスト実装でパックもしっかり328日間残っているんで1年間購入できるみたいです。でデイリーボーナス見ていこうぜ。ここも変わったみたいだからね。まあ、この演出は変わってないよね。はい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 、確か1周目でリベリがもらえるはず。デイリーボーナスへようこそ。まあ、とりあえずね、これは右隅にポンと蹴っておけば OK です。ユニフォーム変わってるね。このユニ欲しいな。で1回成功で5、6マス進めるんで、最速6日間でリベリ獲得できます。一番早い方で来週の水曜日ですね。でリベリの能力見ていくとレベル31、いいね。てかエピックかっこよすぎんか。チャンスメーカー、はいはいはい。いや能力めちゃくちゃ良くない？頻度スロット高い高いだし。でブースターテクニックでブースタースロットね、ダブタイらしく足裏コントロールつければ特殊ダブタだし。いやこれマジで無料でもらえんの。サントスネイマールより好きかも。右でも使えるし。でデイリーゲームボックスエピック入ってる。ベッカム34歳、これアメリカに移籍した時のベッカムかな。プレイメーカーパスプラス2で、トニーアダムズがこっちに入ってる。はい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 、なるほどですね。まあそんな強くないけど無料でもらえるならラッキーって感じだね。ちょっとランダムブースタートークンもらえて、ドログバの無料抽選契約権も入ってます。ガラタサライのドログバ、まあ、36歳だからそこまで強くないのかな。まあ、オフェ戦蹴ってるかって、キック力ジャンプフィジコあるんで、まあスパサブつけて特徴的な使い方できるかな。でこれ5周目と13周目で2枚ずつ、21周目でもらえてって感じで、まあ結構かかりそうだね、そこ引いちゃうと。まあただ無料でもらえるものなんで、まあ楽しみにね、毎日デイリーボーナスは忘れずにやっていきましょう。早速新エピックがめちゃくちゃいたね。報酬ももらっておいて、でレバンドフスキとザナにもブースターのスロットが追加されてます。で契約ガチャ99プラスってなってるけど、まあこれはね、契約更新チケットガチャでしょう。198回引けるんだけど、内容はめちゃくちゃいるじゃん。シーマン、グティ、ダービッツ、ファンニセロイ、リー・ディクソン、めちゃくちゃいいガチャやん。まあ、パッと見の当たりとしてはグティ、シーマン、このあたりかな。まあ、リー・ディクソン、メンディエタもいいか。で以前ね、搭載エピック選手予想やっていたんだけど、アーウィン、ヨーク、バレージ、この3名予想してきたんでしっかり入ってきたね。で、あと他はハイライトなんだけど、絶対狙うべきっていう選手いないかな。アカリアとかサリバ入ってれば神だったんだけど、いなそうだね。まあ、やっぱり今回はエピック選手がメインのガチャになりそうですね。それにしてもやばい。で、他も見ていくと、指名契約権かっこよすぎるだろ。マジカルドリブラーということで、ドリブル能力が強化されて登場してんのかな。ペア指定権ちなみにどんな感じ？ドリブル能力高っ。さすがにこれはおもろいんで取ります。手足低減どうなってんのこれマジで。特殊ダブタ手足低減やばすぎるだろ。ってことは他の選手も特殊ダブタついてんのかな。ロンストーンズ特殊ダブタではないけどダブタは追加されてますね。まあ希少性としては手足低減だろうね。いやこれ結構迷うな。まあ普通にガチスカ強化で考えるとビッティーニャかジョンストーンズになりそうかな。そして J リーグの指名契約とトルコの指名契約、あとブラジルも来てますね。いっぱい来てるわ今回。で週刊ムシアラ、ライス、あとはロナウド、この辺は予想通りでしたね。あとスアレス、モドリッチブースター追加されてるし、メンツかなり熱いね。ムシアラ左サイドハーフで2列目、これでタブタ足裏ワンパワンシュースルパスパス、まあ一番当たりやっぱムシアラかな。ライスもどのぐらい強化されてるんだろう。まあスキル優秀ですし、まあ、無料分は絶対引いておきましょう。で、あと更新されたものといえば、ショータイムメッシ。これ10分の1なんだ。まあ、イベントとかこなしてゲットしてってことだね。で、星5選手も優秀な選手揃ってるから、とりあえずこのガチャさえ引いておけば、ある程度スカットの補強にはなりますね。初心者の方は、まあ、優先的に、ここから補強していきましょう。で、スキルアップとして、はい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 。チュートリアルが追加されてますね。まあ、指名契約とかコインもらえるんで、忘れずにやっておきましょう。で、マッチパスは、公式サイトでも告知があったように、バリューに5万、プレミアムにパケタ。まあ、とりあえずマッチパスは、無理に買う必要はないかなと思うんだけど。
でアチーブメント来ていて、でやっぱ一番気になるのはさ、パックだよね。メッシネイマールのパック1800円、少し値上げしてるね。まあ、搭載メンツこんな感じで、マクアリスタ、デヨング、デンベレ、アルバレス、オタメンディ、アクーニャ、ナバス、ファビアン・ルイス、どういう選出なんだろう。まあ、メンツ的にはデンベレ、デヨング、アルバレス、この辺りが優秀なハイライトかな。でメッシのレベル31で、ウィングストライカーメッシは欲しいな。これは買います。でブースターシュートプラス2、いやこれやってんな、これは買うに決まってるだろ。でネイマールの方も変わってんのかな、プレスター。ちょっと見ていくか。ハイライトはマルキーニョス、ドンナルーマ、ハキミ、シャビ・シモンズ、まあ、PSG にいた選手中心かな。まあ、ユニフォームかっこいいよね。はい、ネイマールレベル32、ウィングストライカー、あちゃー、プレスター変更させてきたね。さすがにトロ、逆アセロ最高回、これマジで強いわ。じゃあ能力もしっかり優秀だし、これ1800円やばいね。まあ、大体更新されたものとしてはこんな感じかな。イーフトボールポイント交換所なんか追加されてる、まあ、25コイントトレーニングプログラム、選手、まあ、コールビル変わらずだね。ユニフォームも変わらず、ひとまずガチャとかパック系の更新はここまでかな。イベントの方見ていくんだけど、マイリーグ始める、なんか報酬追加されてないかな、ポイント交換、やっぱないな。ここでね、イベントこなすことでブースタートークンとかもらえたら面白いんだけど、今のところはなさそう。で、ツアーイベントの報酬は、あ、ツアーイベントの報酬でランダムブースタートークンがもらえる。いや、これはキャンペーンのツアーだからかな。通常のツアーだと、まあ、変わらずに抽選契約権もらえるって感じです。ポジ的を配ってくれ。頼むから。で、テーマイベントの報酬を見ていくんだけど、はいはい、ランダムブースタートークン。トークン案外溜まりそうだね。で、普通のテーマイベントは、普通の方はいつもと変わらずに、月チケ3枚と50コインだね。こうやって最後にショップ、コインの方を見ていくと、なんと、100円、300円で、エピック選手たちが購入できます。100円の方がグアルディオラ。まあ、能力見ていくと、レベル33のプレイメーカー。まあ、パス上手くて、フォルコンあって、ディフェンス能力ある程度あるんで。100円でこの選手なら、スカット揃ってない方は取る価値ありますね。そしてもう一つ300コインの方見ていくんだけど、まあ、こちらビジャですね。ビジャレベル31でデコイラン、オフェセン、ボルコンって確定決定力あって、あ、これもいいね。こちらもスカット揃ってない方は優先的に獲得しておきましょう。めちゃくちゃいいパックというかスターターセットです。まあ、そしてあとね、一つ言い忘れてたのが、イーストボールリーグ新しく更新されたんだけど、なんと今回から報酬にポジ的追加が追加されてます。ディビジョン1で、エズ報酬、ディビジョン1でポジ的追加10倍。やっとだね。これ待ち望んでた方多いと思うんで、非常にいい更新だと思います。まあ、こうやって見ても、改めてめちゃくちゃいいアップデだし、あとは使用感とかも変わってきてると思うんで、まあ、いろいろ調整しながら、まあ、皆さんにね、おすすめ育成とか紹介していこうかなと思うんで、チャンネル登録、高評価まだの方は、最後にポジッとお願いいたします。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。